今日も来てくれてありがとうね。お姉ちゃん嬉しいわ。よし、お姉ちゃん頑張っちゃうよ。残してきた弟や妹たちは今頃どうしてるかな。なんかついてた？ごめんね、自分のことには本当に無頓着で。ほら、お姉ちゃん忙しいんだから、あとあと。お姉ちゃん、自分のことにはあまり興味ないんだ。そんなじっと見て、お姉ちゃんの顔に何かついてる？体調には弟や妹とかっているの？ひょっとして膝枕してほしいの？まさかこんな気持ちになることがあるなんて。今とても幸せよ。どうしたの？いきなり恥ずかしいじゃない。約束するわ、隊長は誰にも傷つけさせやしない。存分に頼ってくれていいからね。どうやらお姉ちゃんさらに強くなったみたいよ。お姉ちゃんこういうのもらったことないから。ありがとう。これくらいのダメージ。よし、やったわ。みんなは大丈夫かしら。お姉ちゃんのことはいいから、怪我人の手当てを。ごめんね、お姉ちゃんがもっと強ければ。今まで小さい弟や妹ばかりといたから少し緊張するわ。残してきた弟や妹たちは今頃どうしてるかな。一人でいるとどうも気が抜けちゃうね。よーし、お姉ちゃん頑張っちゃうよ。でよ、みんなはお姉ちゃんが守る。かかってきなさい。